こんにちは。そう、ゴルフです。最近ゴルフを習い始めて、とてもハマっています。初めて打ちっぱなしにも行ってみました。打ちっぱなしに行って思ったのが、2回とか3回から、例えば100ヤードの場所まで飛んだら、実際は何ヤードなんだろうという疑問です。今回は自分のために、そんな疑問を自分なりに解消してみます。ボールには空気抵抗を与えますが、スピンによる軌道の変化は考慮してません。また、ゴルフはボール表面のデコボコによって、完全な球体よりも空気抵抗がかなり軽減されるみたいです。なので、完全な球体としての空気抵抗の値を調整して今回は適用しました。打ち出し角20度で初速40メートル毎秒で打ってこんな感じです。スピンによる揚力がないので、本来よりも飛距離も出ておらず、軌道も実際とは違うと思います。でもこれでいきます。やり方は簡単です。2回からも打つだけです。練習場によっても違うと思いますが、2階の高さを 3.5 メートルとしました。ではもう打ってみましょう。1階から103ヤードの球は、2階からは何ヤード飛ぶのか。112ヤード、つまり9ヤードの差でした。3階からも打ってみます。119ヤードでした。わかりやすく並んで打ちます。軌道をそのまま上にずらした感じですね。この飛距離の差は、結局球の軌道によって変わります。こういう軌道を思い描く人も多いと思います。その場合は、飛距離の差が少なくなりますね。ということで今回分かったことは、飛距離の差は数ヤードということと、やっぱりスピンも考慮した弾道をシミュレーションできないとダメだなということでした。この動画を作る過程でさらにゴルフの知識も増えたし、空気抵抗をきちんと扱うきっかけにもなったし、自分の手を動かすのって大事ですね。